さあ、今日はですね、世帯語2018年説明文、いわゆる、第6問目の長文読解ですね、この後実演やってみたいと思います。ただその前にですね、ご覧になっていただきたいのは、正解のヒント、根拠の決め手となっている内容は文の後半に存在してるんですよ。それを皆さん、文末焦点、もしくはエンドフォーカスと呼んでるんですが、具体的にはですね、皆さん、B 動詞の右側、このあたりですかね。このあたりが正解の根拠になるんですね。もしくは一般動詞の右側、助動詞の右側、で、前置詞の右側、さらには否定語から右側、このあたりが皆さんが選択肢を選ぶ際にですね、熟読すべき文章、注目すべき箇所というふうになってきますので、この後に皆さん意識していただけると、ミスは減るんじゃないかなという感じでございますので、この後、一緒に実演よろしくお願いいたします。さあ皆さん、早速行ってみたいと思います。小宮さん、実は第2段落なんですが、この上に第1段落があるんですけども、それ全く、説問に関係ないので、皆さん、この第2段落から行きますね。で、In the 17th century, 17世紀、Scientists noticed that ということで、科学者が気づきました。それは by holding two lenses together in a certain way ということで、ある方法で、2つのレンズですね。それを、一緒にすると、組み合わせると。そういうことによって、ヒクルメイカのオブジェクト、アピアラージャーということで、彼ですね、もちろん科学者はその物体をより大きく、見ることができるようになりましたと、いうことに科学者が気づきました。で、he used this technique、この技術を使ってですね、to construct the first simple telescope ということで、最初のですね、シンプルな望遠鏡ですかね、それを作りましたよと。で、using these archaic telescopes ということで、この archaic ですね、実は問いの問題で実はありましてですね、ただ皆さんこれ単語を知ってるかどうかという問題でしてですね、皆さんこれ出だしよく見ていただけるとわかると思いますが、archive、古文書、古い書籍のアーカイブ、もしくはアーキオロジーですね、考古学という単語の出だし、それの語源の知識があれば、古いというところで実は答えが出ますので、今日はちょっと割愛させていただきますね。ですから、この古いテレスコープ、望遠鏡を使うことによって、アーリーサイエンティスト、初期の科学者たちは、were able to describe the surface of the moon ということで、その月の表面ですね、それを説明することができましたよ。で、in detail、詳細に。そして、to see that、that というかのことも確認が取れるわけですね。それは、Jupiter had at least four such satellites ということで、木星はですね、少なくとも4つの衛星ですね、それを持っているということもわかるということです。そして、審査タイムですね。で、それ以来、people have developed various devices ということで、人々は様々な装置、それを開発してきました。それは expand our range of sight ということで、我々は、視界ですよね、視界の範囲を拡大する。そういう装置を開発してきましたよ。で、そうすることによって、thus revealing facts about the universe that lies beyond the earth ということで、その地球を超えたところにある、地球の外側ですかね、にある、その宇宙、宇宙についての事実を明らかにすることができました。で、ザ・テレスコープ、望遠鏡は continues to offer us new views ということで、我々に新しい観点ですかね、ものの見方を提供し続けてくれております。それは concerning things、物事に関して。で、それは beyond our immediate reach ということで、我々はすぐに届く範囲を超えたものですよね。それに関して、新しい観点を提供し続けてくれておりますということです。これで皆さん、説問に行きますね。すみません、第2段落、すべて読み切りましたので、皆さん、このタイミングで解ける問題は、実は皆さん、これ皆さんご存知かと思いますが、一番最後の B の問題ですね。要約問題というところです。で、今読んだ皆さん、第2段落を、一言で言い換えているもの、どれですかということでいいかと思います。皆さん、どうでしょうか、わかりますか。もちろん、正解は、4番。ですね。で、皆さん4番、The use of lenses to look out into space ということで、皆さんこれですよね。皆さん宇宙の話がありましたよね。で、どのあたりですかって言われたら、皆さんこちらでございます。こうですね。ムーン、月の話しっかり書かれておりますね。で、もちろん、レンズの話もありましたが、もう間違いなくこれでいけるかと思います。
います。で、皆さん大事なのはやはり根拠ですよね。皆さん見ていただきたいのはやっぱり皆さん前置詞の右側が根拠になってますからね。そして選択肢4番もそうです。 into 前置詞の右側が確定できる根拠になってますからね。それ皆さん意識していただけるといいかと思います。では次の段落に行きます。さあ続いて皆さん第3段落です。レイター後にですね The microscope was developed、 今度は顕微鏡が開発されたんですね。Using principles、 まあ原理原則を使うということです。でそれは similar to the telescope ということで望遠鏡に似た原理を使うことによってですね、開発されましたと。で The microscope allows us、 その顕微鏡のおかげで我々が to study objects、 ものをまあ研究することができるようになります。でそれはどんなものですかって言うと We normally cannot see、 我々が、まあ、通常では見ることができないものですよね。でなぜなら because they are too small、 まあ、小さすぎるから。で looking through a microscope、 その顕微鏡を通して見ることが、opened up、 an entirely new world to scientists ということで、まあ、科学者に対して、全くもって新しい世界ですね、それを、まあ、開いてくれるということです。そして before the invention of the microscope、 顕微鏡の発明の前は、they couldn't see the structures、 構造を見ることができなかったんですね。それは of human tissues ということで人間の細胞、もしくは cells, implants and animals ということで、動植物の細胞ですかね。それは見ることはできませんでした。で、when they saw these things、 で、彼らがこれらのものを見たときには、they became aware that ということで彼らは意識するようになりました。でそれは何をですかっていうと、some things、 どんなものですかっていうと、that they had thought were whole、 まあ、全体だと思っていたんですが、まあ、全体だと思っていてですね、そして、could not be divided、 分けることができない、分化することができないと思っていたものが、actually consisted of smaller components ということで、より小さな構成要素で構成されているということですね。実際は構成されておりましたということです。まあ、そういうことが、まあ、気づけるようになりましたよということでいいかと思います。そして、these は only visible ということで、これは、まあ、目に見えることができるんですね。with the assistance of microscopes ということで、その顕微鏡の助けを借りて。そして、today, 今日、エレクトロンマイクロスコープ、まあ、電子顕微鏡でしょうかね。で、allow us to investigate、調査することができています。それは even smaller items ということで、さらに小さなアイテムものですね。such as molecules、分子のような。で、these advances、こうした進歩が have altered our concepts、概念を変えました。それは regarding the composition of things in the world ということで、世界のものの構成要素ですかね。構成に関しての概念、それを変えましたよということでいいかと思います。さあ皆さん、第3段落終了いたしましたので、このタイミングで解ける問題が、皆さん B ですね。先ほど第2段落では、答え4番答え出しましたから、出したので、皆さん1、2、3の中のどれかからというところでございます。さあ皆さん、どうでしょう。もちろん正解は、2番ですよね。Exploring the universe of small things いけそうですね。皆さん、顕微鏡の話をしておりましたので、小さいお話バッチリということでいいかと思います。まあ、根拠はどの辺ですかというと、まあ、いろんなところはあるかなという感じはするんですが、例えば、このあたりはどうでしょうか。非常に小さいということですね。ですから、小さいというところで皆さん、ここでつながっていくかと思います。で、やはり皆さん、根拠を見ていただきたいんですけども、これですね、文末というところで皆さん、情報構造バッチリ。で、細かく言うと、B 動詞の右側ですよね。OK です。そして、正解となった選択肢2番も、もちろん文末であるという点と、前置詞の右側というところですね。バッチリでございます。では、次に行きます。さあ、次の問題でございます。これ問いの2番なんですけども、問いの1番というのは、先ほど第2段落の、ケイクですね。単語の問題でございましたので、その次ということで、問いの2番行ってみたいと思います。According to the paragraph 3番ですね。3。What did people learn by using the microscopes ということでいいかと思います。で、皆さん選択肢ですね。1番。Cells were too small to be seen with microscopes ということで、細胞っていうのは非常に小さすぎて、顕微鏡で見れません。
小宮さんこれ見れるんですよね。ダメそうだ。で、選択肢2番はちょっと置いていただいてですね、選択肢3番。Molecules were the smallest components ということで、分子は最も小さな構成要素でしたということですが、それはさすがに書いていないですね。そこまで判定できる材料はなさそうです。で、選択肢4番。接部レンズに decrease the size of items ということで、まずは接部レンズですかね。これは皆さん第2段落のお話でしたので、第3段落とは合致しないということです。ですから皆さん選択肢2番、これ良さげですよね。Materials were made up of small things ということです。で、皆さん小さなもので構成されておりますよということです。で、そのお話がじゃあどのあたりでしたかと言われたら、皆さんもうこのあたりでいけそうですね。スモーラーコンポーネンツ、小さな構成要素。それが皆さん、こことバッチリ合致いたしますということです。ですから、選択肢2番が正解ということですね。で、やはり皆さん押さえていただきたいのは、これですね。根拠となったところ。皆さんもちろん文末であり、なおかつ前置詞の右側になってますね。そして答えとなった選択肢も文末が確定できる根拠。そして前置詞の右側ですよね。こういう感じで皆さん情報構造、バッチリ決まってきますので、この後問いの3番とか4番とか一応行くんですけども、もしこの2018年の問題をお持ちであれば、皆さん自らやっていただいた後ですね、答え合わせをする前に根拠をしっかり考えるということです。そして、これを持っていないという方は、当然、今日、もしくは明日以降ですね、皆さん、長文どっかやると思うんですけども、自分で答え、出した後ですね、答え合わせする前に、どの辺を根拠にしたのか、それが、なんとなくこの辺ではダメで、ちゃんとここだっていうふうに確定してほしいんですね。それを考えることが勉強になりますからね。で、その時にヒントになるのが、こういう前置詞の右側とか、こういうところですね。文末だったり、そういうことが非常に多いので、それを考えていただけるとですね、点数アップにつながると思いますので、頑張ってくださいね。